殺戮のエリート集団、ホロ衆。皆さんは、織田信長を取り巻く黒ホロ衆と赤ホロ衆というものをご存知でしょうか。一言で言えば、戦場で信長の周りに付き従い、その指揮で直接動く総大将の直轄部隊。旗本の中でも、さらに選抜されたえりすぐりのエリート部隊といったところでしょう。ちなみに、ホロというのは騎馬武者がつける装身具のことです。特に赤ホロとなれば、赤い色のホロをマントのようにつけて動いていたわけですから、戦場でも目立つ華のある部隊だったのではないでしょうか。今回はこのホロ衆がどんな部隊だったのかご紹介していこうと思います。赤ホロ衆。赤ホロ衆は諸説によると10人までの選抜メンバー部隊であったようです。赤ホロ衆は信長の小将の中から特に優秀なメンバー10人を選抜して編成するという仕組みになっていたようです。かの森蘭丸に見られるように、信長の小将たちというのはかなり濃密な結束心を持った若者たちでした。赤ホロ衆の人物とは。ではその赤ホロ衆には具体的にどんな人が加わっていたのでしょうか。まず赤ホロ衆に入っていたという言い伝えが残る人物で、一番有名な人といえば前田利家でしょう。前田利家は最終的には加賀の領主となり、豊臣時代を生き延びるまで大出世するわけですが、今でも金沢の御三神社にはまさにホロを背負った若き日の前田利家の像が建てられています。そしてもう一人、前田利家のようなビッグネームにはならなかったものの、その生き方に当時の赤ホロ衆の心意気が見えるような人物を紹介します。それは毛利秀頼です。歴史ファンが字面だけ見るとなんだかすごい武将のように見えるかもしれませんが、残念ながら毛利も隣の家柄とも豊臣秀頼とも関係はなく、尾張の一侍です。この人が面白いのは石山本願寺合戦のこと。これは信長の戦史上でも特に苦戦した長期戦となりましたが、毛利秀頼はこの戦いに参戦していました。ある時、彼は仲間の兼松正義と一緒に敵の名将を討ち取りましたが、お前が撃ったんだからお前が首級を持っていけよ、いやお前が持って行ってご褒美をもらえよと、その場で譲り合いになり、結局討ち取った敵将の首をほったらかしにして帰ってきちゃったそうです。おそらく信長の赤ホロ衆にはこのような男気というか豪快というか戦国武将らしい明るいキャラが多く、信長もそういう人を好んで周りに集めていたというところではないでしょうか。黒ホロ衆。黒ホロ衆は旗本であるところの馬回り衆の中でも、特に信長に目をかけられた武者10人が選抜されて構成されていた部隊とされています。まず黒ホロ衆から出世した有名人から見ていきましょう。さっさなりまさ。黒ホロ衆の筆頭として抜擢され、まさに信長と一緒に各地を転戦した人物でした。近畿一帯が信長によって平定されると、さっさなりまさは柴田勝家と共に北陸遠征に加わります。ここでさっさなりまさは強豪である上杉景勝軍を相手に前戦し、あわや継承を破るかという勢いでした。しかしその最中に本能寺の変が起こり、北陸遠征はやむなく停止となっていました。そのまま越後の上杉家を倒すないし恭順させることに成功していたら、
その武功によりさっさ成政は信長政権下の長刺激にまで成長していたかもしれません。このさっさ成政が面白いのは、秀吉の時代になるとかつての同僚である前田利家としばしば衝突し、ついには一時的に徳川家康に寝返るという大胆なことまでした点でしょう。前田利家はもう一方の幌衆、すなわち赤幌衆の筆頭です。黒幌衆のリーダーと赤幌衆のリーダーが主君の死後に全く違う政治判断をしてライバル同士になるなど、戦国時代の中でもドラマティックな関係を歩んだ2人と言えるのではないでしょうか。次に、それほど有名ではないですが、重要な黒幌衆出身者として毛利義勝をご紹介します。この毛利義勝は通称の毛利信介の名前の方でむしろ有名かもしれません。というのも、加納桶狭間の戦いで大将である今川義元の首を取った人物として記録されているのがこの毛利信介という名前なのです。特に桶狭間の戦いでは織田信長が突然一騎で出陣し、それに追いついてきたわずかな手勢だけで義元の本陣を攻撃したとされています。きっと毛利義勝も信長が突然馬で駆けていったと聞くや、すかさず武器を持って飛び出し、何の疑念もなく信長の命令に従い、そのまま戦場で一番手に飛び出して大手柄を上げるような武骨な戦国武者だったのでしょう。織田信長がこの手のタイプの近似を特に寵愛していたような気配もあり、黒幌衆の雰囲気が伝わってくるエピソードです。織田信長は突然の出陣や突然の撤退など神出鬼没な動きを得意としていた人物でした。この主君についていくには、若いうちから信長と一心同体のように過ごしてきた忠義心の強い武骨者たちが必要だったことでしょう。いかがでしたでしょうか。今回は赤幌衆と黒幌衆についてご紹介させていただきました。よろしければ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。